はい、こんにちは。いつも動画をご覧になってくれてありがとうございます。青と申します。今からスマホアプリアズールレーン、略してアズレの実況を始めていきたいと思います。今回は11月20日土曜日放送のアズレン公式生放送秋のコラボ記念スペシャルで紹介された最新情報をお届けさせていただきたいと思います。ゲーム内情報のみ抜粋し、わかりやすいようまとめて話していきますので、よければ最後までご覧になってもらえたら嬉しいです。まずはコラボ PV となります。どうぞ。こんにちは、南ゆめです。いろいろあってこの世界に来てしまいましたけど、ここでは怪獣じゃなくてセイレーンって敵と戦ってるんですね。まだちょっと慣れないけど、少しでも自分にできることをやりたいから。指揮官さん、私にもできることきっとあるよね。アズールレーン、グリッドマン、ダイナゼノンコラボ開催。みんなの心を一つにして行こう。ということで、グリッドマン、ダイナゼノンとのコラボイベント、ここは交わる世界にてが開催されます。期間は11月25日から12月9日となっています。あらすじから読んでいきます。母校の学校で目を覚ますエディンバラ。見慣れた景色だが、何かが違うと引っかかる。同じような違和感を覚える面々で学園を探索してみると、ここはセイレーンが作った鏡面海域、しかも偽物の母校だと発覚する。どうやってこの鏡面海域から脱出するかを話していると、突如怪獣が母校に来襲するとなっています。次にコラボキャラとその特徴についてとなります。1人目は K14 巻 SSR 高田田立花です。最大の特徴は装備スロット5つ全てに設備を装備することが可能な点となります。後でお話しするコラボ装備が全て設備扱いのため、それらを複数装備することが可能です。また装備した設備によってスキルが強化される特別仕様となっています。装備はない場合でも、コラボキャラのナミコとハッスが同じ艦隊に編成されていれば同様にスキルを強化できるようです。2人目は戦艦 SSR 新城茜です。適正レーンの艦載機を召喚することができるインスタンスアブリアクションと、自身を回復することができるリムボトルファイヤーをスキルとして所持しているとのことでした。3人目は10-14巻 SSR 南ゆめです。なんとかビームとダイナゼノンフルバーストをスキルとして所持しているとのことでした。4人目は空母 SSR 飛鳥川千世です。自身の航空性能を強化するどこまでも高く、敵を爆撃しながら味方を守るシールドを生成できる駆けよう大空へをスキルとして所持しているとのことでした。5人目は戦艦 SR ムジナです。適正レーンの艦載機を味方として攻撃させることができるインスタンスドミネーション翼と、適正レーンの艦船を味方として攻撃させることができるインスタンスドミネーション炎をスキルとして所持しているとのことでした。6人目は10-14巻 SR ナミコです。キャリバーエンドとタンカーキャノンをスキルとして所持しているとのことでした。7人目は K14巻 SR ハッスです。バスターミサイルとアンブレーザーサーカスをスキルとして所持しているとのことでした。コラボキャラについては以上7名となります。スキル使用時の挙動についてはこちらをどうぞ。次に入手方法となります。6名は期間限定建造で獲得できますが、戦艦 SR ムジナだけはイベントの累計報酬でのみの獲得になるようですので、注意していただければと思います。空母 SSR 飛鳥川千世についてはイベントの交換報酬としても獲得できますので、イベントはしっかり回るようにしていきましょう。次に特殊ギミックとなります。
味方の特殊支援としてメカ支援と怪獣支援が加わります。敵を撃破でメカゲージが、艦隊の移動で怪獣ゲージが上昇し、ゲージマックスで戦闘時に特殊弾幕が展開されるようです。他にもギミックが追加されるようですが、生放送では紹介せずだったので、コラボが始まってから各々で確かめてもらえたらと思います。次にコラボ装備です。設備カテゴリーで全6つ実装されるようです。性能については画像の通りとなります。先ほど話させてもらったように、高田立花と相性がとてもいい装備なので、高田立花を獲得した方は必ず入手できるようにしたいです。次にコラボ外装箱となります。画像のように様々な見た目のものが用意されています。実際の変化についてはこちらをどうぞ。次にコラボ家具となります。画像のように分かる方ならにやりとする出来になっていますので、ファンの方はぜひとも入手してもらえたらと思います。次にミニゲームとなります。パズルゲームに近いものになっているようです。実際のプレイ動画はこちらをどうぞ。次に新衣装となります。高田立花、新城茜、南夢、飛鳥川千世、ムジナ、ナミコ、ハッスとコラボキャラ全員に新衣装が実装されます。高田立花、新城茜、南夢については試着貸し出しチケットで試しに衣装を着させることもできますので、迷っている方は試してもらえたらと思います。またブレマートンやインディペンデンスの衣装も同時期に実装されるとのことなので、そちらにも注目です。最後はコラボとは関係ないですが、シーズン任務についてとなります。12月から新シーズンということで、報酬がリセット変更となります。メイン報酬として新しく費用メタが獲得できますので、積極的に任務はこなすようにしましょう。クルーズパスも再購入できるようになりますので、クルーズパスのメイン報酬となるコロラドの衣装が欲しいという方は、クルーズパスの購入も忘れないようにしていきましょう。はい、アズレン公式生放送秋のコラボ記念スペシャルのゲーム内情報まとめについては以上となります。ここからは後語りとなります。コラボが始まりますが、もうすぐ年末だということにはお気づきでしょうか。ソシャゲの年末には魔物が住むと言ったり言わなかったりするように、年末には目玉となるキャラの実装だったりが多いのも事実です。そのため、ここからガチャを引くよって方はよーく考えてから引くようにしましょう。まあそんなことを言っている私はといえば引いちゃうんですけどね。はい、それでは長くなってしまいましたが、以上となります。
アズレに関する情報をまとめて動画として投稿していますので、よければチャンネル登録してもらえたら嬉しいです。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。